はい、おはようございます。アロハイサイ2023年6月1日、今日のお昼頃にはもう台風が暴風域を伴って沖縄本島暴風域に入ります。ただいま8時ぐらいですね。朝の8時。強風が突風がたまに吹き荒れる沖縄本島。宮古島は暴風域、石垣島も暴風域ですかね。皆さん気をつけてください。ドアの開け閉めに気をつけましょう。台風が過ぎ去った後、いろんなのが起こっているかもしれませんが、家から出ないように。那覇市の映像です。モノレールは11時ぐらいからの最終便でもう運休するそうです。那覇空港は朝から閉鎖中。那覇空港にはもう1機も飛行機が止まってませんね、今のところ。沖縄県の小中高校は全て休校です。東の風が強いんでね、那覇市は西側にあるんで、こちらの方はそんなに風は出てませんけど、葉っぱがたくさん、昨日夜からね、急に風が強くなってます。
気をつけます。沖縄本島の方面に来ている方も気をつけてください。ではバイバイ。本当に気をつけて。台風2号接近中、那覇市です。どうもありがとう。バイバイ。またね。